こえると思うんだけど、うん、あの、なんていうの、ちょっと頼りない音なのわかる。はい。うん、ね。こういう音の方が、こうちょっと通りやすくて、まあ、しっかりした音に聞こえる。ね。うん、で、うん、例えば、まあ、僕らがプロでやる人とか、橋本さんって言うんだけども、その音のね、そのものすごい柔らかく通っていう感覚はあんまりない。どっちかっていうと、その安定させよう。うん、で、まあ、基本的にこのオーケストラっていうのは、ホルンは、まあ、部品ですよね。で、その部品がものすごいその個性を持つことは、あんまりオーケ自体には、うん、あんまり良くないよね。ね、その音色が例えば、まあ、4人揃ってて、オーケストラね。それでこうホルンが聞こえてきて、やっとその、まあ、僕らの仕事が。なんとかね、はい、うん、その、できるだけそのプロの人たちと同じような音を出すイメージを持ってないと、すごい綺麗な音が出てても、まあ、プロになりづらいとかね、うん、ちょっとね、ちょっと一回ね、一番最初のアップで、ララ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 ちょっと、で、とにかくそのパワーパワーパワーってイメージじゃなくて、ラララララララ、伴奏してあげて、伴奏してあげて、もちろん常に全て音がこう上とか後ろに行かないで前に行くようになります。
ペロを少し柔らかくというか浅くついて弾くっていう感じになってるのね、はい、それを、まあ、前の方についてできるだけその喋ってる時と同じようなイメージで、はい、ロってならないようにドゥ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 って、はい、ただ今みたいに音が前に、ね、でその音をコントロールしたのが、より簡単になるし、はい、ね、あの音が強いというか安定した音になります、ね、はい、曲はもうあの曲の流れ的にはあるので、バッチリでした。うん、そうだね、単に、今言ってることになったのは、すごく。うん、あの、ほーってやってるとね、外しやすいんですからね。うんうん、だから、あの、なんていうの、突然、えっていうところで外したりすることが結構あるかなと思うんだけど、そういうのがなくなるから、とにかく。ね、はい、ちょっとそれも、あのそれこそ、ボスキャンとかに行ったときに、はい、皆さんには言って終わりと思うんですけど、はい、なかなか浸透しないんだけどね、うん、でもよく聞いてればよく分かると橋本さんの音とかも鋭いと、すごい鋭いと思ってて、この人の、まあ感のせいもあったんだけども、そのあーっていう音っていうのはから作られてるね、橋本さんの、ね、自分が実際にそのおーってやってしまうと不安定になるのも皆さん分かってて、それをやらないんだけれども、どうしてもそういうふうに聞こえるんで、僕らはやりたくなっちゃう、ね、それをやってしまうと不安定になっちゃうんで、とにかくそれをちょっとこうね、今までのイメージをできるだけ綺麗な音というよりはしっかりした音、ね、安定した音を出すようなイメージを持ってた方がいいです、はい、うん、でもすごいよかった。